はい、どうもご視聴ありがとうございます。サム太郎でございます。歴を3、4やっていきましょう。やっと運極になりました。ルーインちゃん、ルーインが運極になるまでは歴をやんないと決めていたんで、だいぶ遅くなりましたがプレイしていこう。でもね、さっきゲームウィズさんで勉強はしてきたんで、勉強通りやっていきましょう。遠回りはゲージを外す。弱点が全部下になる。すごいね。教科書通り動いてくれるね。あとは、3P ちゃんのルーインで。1P ルーインちゃんの攻撃クリティカルがたまたま出たけど、出てなくても別に一撃。拾って終わりと。ステージ1はこんな感じで突破でございます。もうね、攻略動画も上がりきってるだろうし、しかも、早い人は運極になってるだろうし。今更かもしれないですけど、私の中では新しいんで、やっていきましょう。今度は雑魚処理。赤テレポに入れば赤テレポに出る。青テレポに入れば青テレポに出る。それだけです。ただただそれだけなんですけれども、ワープと違うのは一回踏んだら消えるってとこですかね。一回踏んだら消えてしまうんで、もう一回同じとこに入ることはできません。だからその方がやりやすいと思うけどね。ルート取りとかは。だと弱点の位置はまあ殴って変更してもいいんですけども、位置がいいんでこのまま、触ってきます。はい、OK。トーマリーはね、このクエストの役割で言えば弱点の位置を変えることと、ボスさんか。ボスさんがね、SS で楽になるらしいんで、その辺意識してやっていこうと思います。弱点を上に向ける。あー、ミスった。まあ、フード倒してくれたのは嬉しいんですけど、できればね、2体とも弱点を上に向けた後、触っていきたいですね。青か。このぐらいの角度でいいかな？これで弱点変わるっしょ。あ、オッケーオッケー。あとは、ルーイン一体に触ればそれで終わりですね。多分触るときに弱点に直殴りしないようにだけ注意すれば、問題ないかと思います。うん、オッケー。ちゃんとね、友情一発で処理できるようになってる。まあ、出なきゃきついもんね。そこからね、壺の弱点効果、壺にされて弱点効果アップさせた後、友情当てていく。ミスったぜ。本当はね、上に行きたかったんですけどね。そしたらとにかく弱点効果上げなきゃいけないんで、赤入っていこう。赤入って、いや、強いわ。1P の私のルーインの子には一応熱き有限特例がついてるんで、そこはご了承ください。通常のキャラよりも火力が高いです。OK、処理完了。で、結構めんどくさいと言われてるのはこのステージ3。ここなんですけども、フード雑魚が6体いるんですが、3体ずつセットになってます。テレポトンネルを駆使して、レザバリのあるチーム、ないチームで倒していきましょう。私の場合、ルーインがいるんで別に怖くないんですけど、一応頑張っています。おーおー、持ってた持ってた。まあ、これでワンセット。これでワンセットで、まあ、SS 使うんで関係ないんですけど、このぐらいの角度でいけるかな。やらかした。嘘でしょ。何のために連れてきたのってなっちゃったんですけど、まあ、まあ、普通に頑張っていこう。角度きつかったかな。やっぱ慣れてないからダメだな。一手目、どうするか。これでテレポ真ん中超えれるでしょ。ああ、超えれなかった。これ超えれないとどうしようもないな。そうですね、テレポトンネルが上と下は同じなんですけど、真ん中だけね、角度が違うんで、そこ意識してあげないと厳しい感じがしますね。これじゃダメか。左上が処理できないな。いった。オッケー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 。真ん中スタートだとある程度やりやすいのかな？
はい、すいません。せっかくね、遠回りの SS で簡単に突破できますよってやろうと思ったんですけど、全くもってできませんでした。ハマってんね。いや、処理してくれたの嬉しいんだけど、ちょっと違うな。ただ、おかげさまでね、ここだと真ん中のゴリラだけ弱点下向きなんで、彼の処理が難しいんですが、テレポするから、いや、めんどくせえ。いや、直で。あー、左ずれた。これめんどくさいな、なかなか。これがそう、周回するってなると気が重くなりますね。ルーインはね、パワーウォールクエストなんで私好きだったんでよかったんですけど、デキはちょっとめんどくさいな、これ。いや、しかも残っちゃった。参ったね。オーケーオーケー。これで下サルはオーケーでしょ。あとは直殴りしないように、ちゃんとね、ソフトに。オッケー。これ直殴りして弱点浮いちゃったら台無しですからね。で、こっから壺を一回叩いた後、弱点を拾う動きをします。これで正解でしょ。一体か、ちょっと弱く、触りが足りなかったかな。いけ。死んじゃうよ、死んじゃう。これじゃ意味ないよね。あくまで壺に触った後のことを考えないといけないですね。これはやりやすい。触り、入る、当たる、OK。これを繰り返すってことか。3P、1P か。まずどうやって壺に当たるかを考えなきゃいけないんで、こんな単純にいけるかな？いった。その後はね、野となれ山となれで。うまくいくときはうまくいくし、いかないときはいかない。それじゃダメな気がするけど。はい、ボス1突破です。さあ、ボスには確かゴリラ4体だったかな？ゴリラ4体で左上の子だけが弱点が逆向きなんで注意しましょうっていう。そんな感じ。あれですね、一体触っちゃったら台無しになるんですね。やっぱ難しいな。真ん中二体はブロック内に弱点があるからいいんですけど、これなんてだってもう下も変えなきゃいけないし、上も変えなきゃいけないし、バカ野郎この野郎。これで下は戻るんですけど、左上だけは多分倒してもね、弱点まで左が来ちゃうんで、難しいところではある。いや、入れない。入れないか。うん、このために存在するね、トーマリーは。トーマリーやっぱ一体積んだ方が私はいいと思いますね。あれ？左戻ってない？え、倒してないよね。どういうこと？ようやく。残り6ターンで弱点。で、ここはね、壺を触った後に、直殴りかな？なるだけ。これ、クリティカル2人も出た。いや、入れ番。これ入れ番したらもうどうしようもねえな。勘弁してほしい。
おー、弱点ロックオンやっぱ入りますね。あくまで弱点ロックオンはがっつり入る。これどうすっかな。お、つえ。これは助かる。これ下なんで、下なんですけども、友情拾いに行きます。こんだけ削れてれば、なんでもいいっしょ。OK。さあ、そしたら、ボス3ですね。結構長いね。長いクエストは周回がしたくない。ここもステージ3と同じで、今度こそね、遠回りを生かしていきたいと思います。なるべく頑張るけど。1体、2体。あれ、下からしか触れないのかな、左下は。多分そんな気がする。そうなると結構めんどくさいな。こんぐらいの角度だったら案外、こう。もう1体が触れない。止まりストライクちょっと打ちます。一撃で終わらせよう。OK。そしたらあとは壺を叩いて弱点に6本衝撃波をぶち込む。だけですね。これテレポトンネル入ってるか入ってないかわかんないんだよな。入ってる手で打った方がいいか、こういう時は。入ってなかった。すごいまとまるじゃん。すごいまとまってすごいレーザー受けるじゃん。赤でしょ。すごい、ご利用しで。まあ、ご利用しもある程度稼げるけど、あ、火種すげえな。SS は、スピードアップか。結構薄めに行った方がいいのかな？あの、抜けようとする場合は左側を。あ、抜けれた抜けれた。いや、ある程度は稼げたけど、ちょっと足んないかな。反撃モードの攻撃力アップは期待しない方がいいですね、これは。ミスった。ミスったよー。最低。残り2ターン。いや、これ難しくない？次即死でしょ？引っ叩きましょう。あぶね。さあ、SS2 本使っちゃったんで、で、まあ、ストライクショットはそんなに関係ないのかな。雑魚処理には多分、有用だと思うんですけど、勉強してきたところだと上にキャラが配置してあれば、それだけでゴンゴン削れるらしい。さあ、ゴリラ。この子だけ変えてあげればいいんだけど、その出た後だよね、要は。どう動いてしまうか。いや、いいね。おうおうおう。ただ、左側に誰もいないんですよね。全くもって無意味。ご利用しで。OK。そんで 3P で。おー、やめてくれよ。反撃モード。あ、そうか、反撃モードだから相手のターン悪くない。結果だけ言うと悪くない。あとは上の処理か。反撃モードでゴリラ処理するとこういうメリットもあるんですね。知らなかったけど。
処理は終わった。あとは、上のね、配置。上にキャラを配置しとけばそれで OK。テレポにブロックがあるんで、こっち行けば入んないんだね、逆に。この角度で弾いてあげて入ればいけるけど、いけない。いや、負けるかもしれないですね。どうすっか。とりあえず反撃モードにしてあげて、その後なんかいい感じに。いや、削ってくれなきゃ足んないな。残り6ターン。SS 行きます。テレポ入んないもんね。いや、抜けた。マジか。結構幅ありますね。ボスとテレポトンネルの脇の道。角度きつめでどうだ。きつくないか、これじゃダメか。完全に一体を配置に置いた方がいいのかな、最初に。ちょっと遅かったか、すでに。考えが。角度強気でいこう。いや、マッチしたし。さあ、どうすっかな。多少でも削れてくんねえかな。弱点入んない。いや、マジで弱点値うざすぎなんだけど。勝ったよ。もう負けたと思ったよ、これは。取り直すかな。最後正直結構雑にいったんですけど、角度結構きつめですね、ここ。薄くいこうとすると、ずっと私みたいに多分ぐるぐるぐる回らされちゃうんで、それがないだけ多分角度きつめの方がいいと思います。とりあえずね、これ突破になりますんで、やっとゲットしたよ。ただこれ周回する気になんないぞ。難易度がね、ティグノスとかガラゴーラに比べてきつい。ブーストキャラも使いようがないしね。なんかあんのかな、まあ、とにかくご視聴ありがとうございました。ハム太郎でございます。よろしければチャンネル登録よろしくお願いいたします。じゃあ、バイバイ。雑でごめんなさい。もう一回上げ直すかもしれないです。バイバイ。